第1章芸術館にかかる5000万円の回収予算についてでございます。3月議会総務委員会では非日常性を第1章芸術館1階に与えるものとこの空間装飾デザイン工事について説明がなされたところ、非日常性とは一体何であるのか、なぜそれが必要であるのかについて伺います。お答えいたします。まず非日常性とはでございますが、普段の生活とは大きくかけ離れていることを意味し、特別な時間や体験の中にいる状況などが当てはまるのではないかと考えております。ではなぜそれが必要なのかでございます。第一庁舎芸術館の1階フロアはそれぞれの施設の共有空間となっております。ご利用される皆様が目的の場所へスムーズに行けるようご案内することが何より大切であると考えております。加えてコンサートやイベントなどで芸術館にお越しになる方々のワクワク感や期待感を損なうことなく会場までご案内することは来館者がコンサートなどを楽しんでいただくために大切なことと思っております。しかし現状では1階フロアの案内表示を多くの仮設看板等で対応しているため十分に整理されておらず雑然とした印象は否めません。またそれらがかえって各ホールへの動線を分かりにくくしている部分もあるものと思われます。こうしたことから1階フロアはすっきりと整理された気持ちのいい空間づくりが大切であると考え、各ホールへストレスなく行けるよう分かりやすい案内表示の整備等が必要であると考えたところでございます。分かりやすい動線整備に何で5000万円もかかるのかってことですよね。で、5000万円もの支出を伴う以上、市総合計画との明確な整合性が求められるのは明白ですが、市庁舎に非日常性を盛り込むべきであると、市総合計画のどこに書いてあるのか伺います。お答えいたします。総合計画への、の記載というのはございません。ただし、先ほどの答弁の中でも申し上げましたが、第一庁舎芸術館の1階フロアは、それぞれの施設の共有空間ということでございます。ということで、芸術館におけるその非日常性の部分というものを説明したそうでございます。市総合計画にないものを5000万円かけて整備しようとしていることを強調させていただきます。さて、昨年度から公共施設整備事前協議制度がスタートいたしましたが、その趣旨と目的についてこの際説明していただきたい。公共施設整備事前協議制度についてでございます。これはですね、公共施設マネジメントの推進におきまして、市が実施する各種の事業につきまして、公共施設マネジメントの観点からの評価を加えた上で事業を実施していくということに、が目的でございます。で、具体的な事業といたしますと、PPP、BFI 検討の対象事業であるとか、町民にかかるような重要な事業、それと3つ目としまして、予算要求、これの施設改修ですとか、そういったものがあった場合は、事前協議を経たものを予算査定に上げるという考え方でございます。その協議の中で維持改修の予算要求についてどのように定めているのか、カテゴリー分けなどについて触れていただきたい。お願いします。維持改修と申しますのは、先ほど申し上げました中では予算要求に、かかるものでございまして、その中で新築ですとか増築、または用途の一部変更ですとか用途廃止する場合があると思います。それともう一つ、維持修繕ということで4つのカテゴリーがある中の1つということでございます。いや、そういうわけではなくてね、維持改修の予算要求に伴って1から9までの段階に負けますよね。それについて説明してください。それは先ほど申し上げた通り、この事前協議制度の目的が公共施設マネジメントの推進における公共施設マネジメントの観点からの評価を加えるということで、実際にその維持修繕における9段階というものについては、その必要性をですね、公共施設マネジメントの立場から判断したレベル分けと
ということでございます。さて、当該工事は維持改修工事に該当することが明白でありまして、予算要求時には公共施設のマネジメント推進課と事前協議し、維持改修優先順位表への搭載が必要となるはずです。カテゴリー種別と維持改修優先順位について当該工事はいかがなのか説明していただきたい。ただいまのご質問でございますが、私どもの公共財産活用局で実施しているものでございますが、本事案につきましては、事前協議の手続きをちょっと経ることができませんでした。ということで、最終的には予算要求時に事前協議を経ず、予算査定の中で、公共施設マネジメント課と財政課の方で協議をする形の中で、その公共施設マネジメント観点からの判断を見るためのでございます。今の答弁あまりに重要ですので再度確認させていただきます。昨年度から発行した公共施設の事前協議ですね、これについて予算要求の時に必ず事前協議してランク分けする、優先順位をつけるということが求められていましたが、これをしなかった、それでいいですね。事前協議制度の訴状には載っておりません。はい、昨年度維持改修予算要求についての事前協議は287件、うち予算化されたものは114件だけです。予算化されたもののうち最低額は70万円のことです。70万円でもちゃんと協議している件はあります。かたや5000万円が事前協議無視で、総務部が制定した事前協議制度を最初から総務部が守らないとはどういうことなのか、庁内に示しがつかないのではございませんか。事業化ありき、5000万円ありきだから事前協議はするとのことなんでしょうか、伺います。お答えいたします。まず事業化ありきということではございません。お説明させていただきますと、本事業の予算要求に関しましては、昨年4月に桜スクエアが完成いたしまして、視聴者芸術館とのつながりなども考慮する中、来庁者来館者の利便性の向上を図るため改修予算の計上を検討してまいりました。しかし事前協議制度のまず当初の期限が5月中旬ということで大変早い時期でございました。それに反しまして、こちらの事業化の検討が時間を要してしまいましたことから、事前協議の日程にまず合わせることができませんでした。ということで、その今後ですけれども、1年目の制度でもありますので、課題があったことは大変反省すべきであると考えております。本事業につきましては、予算査定の中で先ほど申し上げましたが、財政部と公有財産活用局との間で協議を行い、結果的には優先度の高い内容であることから予算化を図ったものでございます。維持改修の優先順位判定マトリックスを見ましてもね、優先順位高いとは出ないんですよね。それは政治判断ということだと思います。とても一般職ができる判断ではない。その判断をなさったのは一体誰なんですか。誰がということでございますが、これは通常の予算査定の手続きの中で、予算化されたものでございますので、市全体でということになると思います。行政サイド全体ということになると思います。市長に伺います。今非常に部下は、ね、恥かいてますよね。市長、そんな答弁させておいていいんですか。ここは市長がピシッと自分の判断でやっと文句あるのか、小泉と言うべきじゃないですか。市長の見解を伺います。お答えいたします。いや、市民の方からですね、前々からさまざまな課題が出てきております。まあ、特に在庁舎、技術館の1階フロアにつきましては、庁内の入り口がわからない、また、技術館確保への行き方がわかりにくい、まあ、技術館らしい雰囲気が乏しいと、さまざまなことを市民の方からも寄せられてきておるわけでございます。もうこれはもう最初の時から来ておりました。まあ、何らかの検討をしていこうという中で進んだ話でございました。その経過につきましては、今お話したようにですね、私どもは市民からの要望の中で対応をしていこうと、こういう方針は出しました。市
長は市民に責任を担保されるようでございます。さて、ここで見積もり資料を皆様にお配りしたいわけの資料でございますが、事前協議の通知にはですね、概算性契約の積算を建築家等へ依頼せよと書いてあります。でこの見積もり書は見積もり業者を墨塗りにして開示されてあります。見積もり業者はどうして隠すんですか、誰なんですか。またこの中にはですね、外観イメージと表記が出てきます。具体的なイメージの発想があるからこういった見積もりが出てくる。そのイメージを説明する図面があるはずですよね。それを議会に提供してください。見積もりにつきましては、来館者から寄せられておりますさまざまな課題等を解消するためには、どこをどのように回収し、そのために概算でどのくらい費用がかかるのかということを予算要求の際の参考とするため、あえて専門の事業者に見積もりを依頼したものでございます。で従いまして、あくまでも内部で予算編成上の資料ということで参考にするためでございましたので、事業者については公表を控えているのでございます。また図面につきましては、費用の積算を行うために事業者が仮に作成したイメージであり、公表することを前提に作成したものではございませんので、議会へ提示というお話でございますが、私ども受け取っておりませんので、お渡しするわけにはできません。はい、それで、結局ですね、見積もりを依頼する際に、先ほど申し上げましたが、市民からのご意見を説明した上で、業者にですね、依頼しましたのは、それらの課題を解決するためにはどのような方法があるのか考えてほしいということをですね、お願いいたしまして、事業者側で考えていただいた改善案を提示いただいたものということで、それらの改善案は当時の検討事項を踏まえたものであるということで、結果的にそれをそのまま採用するというものではないというのでございます。今の説明で納得するものではございませんが、次の質問です。芸術館を所管する文化スポーツ振興部の担当レベルからの情報ですが、予算要求に際して特に意見を求められなかったと聞きます。総務部が独断で非日常性について予算要求の見積もり資料を固めたということでよろしいのでしょうか、伺います。お答えいたします。先ほど申し上げました回収の予算計上にあたりましては、利用者、来庁者、来館者のいろんなご意見をもとにしていると申し上げましたが、その面では芸術館の来館者からの意見を私どもは頂戴しております。それをこの計画に反映したということでございます。予算付けについては我々総務部、庁舎、芸術館一体管理ということで我々が予算付けをしておりますが、結果的に現在ともに取り組んでいるところでございます。芸術館ともどもね、合宿だから非日常性を演出すると言っておきながら、芸術館の意見を聞かない、文化スポーツ振興部の意見を聞かなかった、何か決まっているかそれに口を挟むなというようなことであったのかなと思わざるを得ないですよね。で、5000万円ありき、事業化ありき、もしかすると特定の業者との契約ありきとの懸念が残る答弁であったと思います。この予算は凍結し、来年度以降正規の庁内手続きを経てデザインではなく機能向上を策として予算化するべきではないですか、伺います。市長、この問題につきましては特定の業者と何だ話はございません。先ほどの見積もりにつきましても、まだ担当の方で参考見積もりとして取ったものではございました。私の方はまだ見ておりませんし、おっしゃるようにですね、しっかりと非日常性を含めて担当今後考えてもらいたいと思います。非日常が欠けているっていうのは俺はどうもよくわからないんですけどね。その牧先生が設計されて庭という広大な空間、合築の真ん中に作りましたよね。あんな非日常的な建築なかなかないと思いますが、まだ何が足りないんですか、伺います。あくまでもその来館者の声というのが大きいというふうに我々は考えております。要するに、ワクワク感ですとか高揚感といったものが、リンゴ史的に今されました
庭についてはですね、確かに非日常的と言えるかもしれませんが、最初にも申し上げましたが、やはりそのホールへの行くときにですね、ホール自体が分かりにくい。ホールも3つありまして、それぞれがやはり、ダクトスペースですとか、リサイタル部分とかが分かりにくいと。そういった分かりにくさがまず前面に出てしまって、そういったワクワク感、高揚感が打ち消されてしまっているという件を多くいただいております。そういったことを反映させているということです。まあ、分かりにくいのはホールへの行き方ではなく、長野市の考え方だと言われないようにしっかり考えていただきたい。